こんにちは、野川です。今回は重大発表があります。が、その前に、まずは30万人突破しました。本当にありがとうございます。このチャンネルを始めて約11ヶ月でね、もうなんと30万人の方が登録してくれてるなんて、本当に私もびっくりです。片手間だった YouTube がね、すっかりいつの間にか生活の中心になっていて、今ではね、私ももう当たり前のように YouTuber とかなんて名乗っちゃっていますが、 YouTube を始めて一番よく聞かれるのが、なんで YouTube を始めたんですかっていう質問なんですけど、私が YouTube を始めた理由は、まあ一つじゃなくてね、いくつかあるんですけど、その中で一番大きい理由が、チャレンジ YouTube を最初始めようと思ったんですね。今まで出したやつだと、イラストチャレンジ、スノボチャレンジ、あとは瞑想ストレッチ、腹筋かな、あとはスクワットかっていうね、チャレンジ動画。自分がそういうチャレンジをして頑張る姿を見て、他の人も、あ、自分もこれならできそうとか、新しいことやってみたいなっていう風に思ってくれて、なおかつそれがね、仕事になったらそれってすごく素敵なことだと思ったし、私自身もチャレンジしてる様子を動画にして公開したらサボらないで頑張ることができるし、これってね、すごいいいアイデアなんじゃないかなって、一番最初はそんな感じでチャレンジ YouTube をやろうっていう発想があって YouTube を始めたのがきっかけでした。だけどね、それ以外にもいろんな動画をどんどん出していって、で、今では一番見られてるのはやっぱりワークアウト、筋トレ動画ですね。で、私もそんなに筋トレがすごく好きだったわけではないんですけども、ずっと痩せたい痩せたいって思っていたこともあって、いざね、やってみるとすごく楽しくて、今では動画を出すといろんな人がそれを見て、前はこの動画を続けてこのぐらい変わりましたとか、今回はこれを続けてみますとか、そういうことをいっぱい言ってくれるので、私もね、そのコメントを見て頑張ろうって思ったりとか、次はこういう部位の筋トレが欲しいですっていうリクエストをもらって、そういうのを調べたり自分でやってみたりっていうことで、私自身もすごくね、ワークアウトが好きになって、で、今年は RIT200 というヨガの資格を取った年でもあって、最近はね、そのコメントとか見て逆に私も頑張ろうって思えたりとかして、そういうすごくいい循環がこのチャンネルでできてるなと思ってたりもします。これからもね、このチャンネルはいろんなライフスタイルだったりとか、面白いチャレンジだったりとかね、いろんなことをやりながら、ワークアウトもね、より楽しい、今度はね、もっと難しくて長いものに挑戦してみたり、逆にね、もっと初心者に寄り添ったものを作ったりとか、どんどんね、ワークアウト筋トレの動画も出していこうと思っています。これからもね、皆さんで一緒に筋トレができたら嬉しいです。ということで、切り出し方が難しい今せっかくということでって言ったのに、ということで、重大発表です。なんとですね、つながってるかな。いいや。はい、ということで、この度ついにね、お待たせしました。お待たせしてたかな、待っていてくれたかな。ついに私の筋トレの本が発売することになりました。これをね、ずっと言いたかったです。もう決まったのは結構前で、ただね、今まで言えずに、で、筋トレの本出してほしいですっていう声とかもちょいちょいとね、いただいていたので、これをね、早く発表したくて、仕方なかったんですけども、ついに今日から予約が、アレクサストップ、湯煎していた鶏肉が出来上がったところです。こんな感じでチキンを作っています。この本ではいつも動画でやっているような腹筋、プランク、スクワット、それから朝のヨガ、夜のヨガっていうのを新しく入れて、体が柔らかくなるストレッチといったものを、それぞれね、いろんな動きがあるんですけども、それぞれ難易度とかどこに効くかっていうのをね、わかりやすく、一個一個の動きについて、まあここはこういうとこ気をつけた方がいいよみたいなのをね、詳しく書いてある本です。だから普段の筋トレの動画をやってる方も、その本を見ればもっとね、一個一個写真でポーズがついてるので、それを見ながらより深めていくことができるし、あとはその難易度別に書いてあるので、今この動きが難しいなっていう時はこれに変えてみようとか、自分でね、プログラムを組んでできるようになっています。それ以外にも、今ちょっと説明したような、私が普段食べている筋トレ用のご飯だったりとか、それから続けるためのコツとかね、書いていて、この私の普段動画を見てくれてる方がさらに楽しく効率よく筋トレができるような一冊になっています。動画では一個一個の動きについてどこに効くなどはね、細かく解説はできていないので、ぜひこの本と合わせて、ね、筋トレを楽しんでもらえたらより深まると思うので、ぜひぜひ皆さん予約購入お願いいたします。予約は本日からで、発売は
2020年1月の17日からです。本当に楽しみ。まだね、表紙とかはできてないんですけども、中身はだんだんと出来上がっていて、私も一生懸命ね、まだまだブラッシュアップギリギリまでしようと思って頑張っているところです。はい、ということで、これからも皆さんと一緒により良い自分のために筋トレとかワークアウト続けていきたいと思うので、どうぞよろしくお願いいたします。本予約、ぜひぜひお願いします。SNS とかでも拡散してくれたら本当に嬉しいです。のがトレというね、タイトルで本を出そうと思っているので、ハッシュタグ、のがトレをつけて、ぜひぜひ皆さん、拡散よろしくお願いいたします。ということで、今回の重大発表と30万人突破で皆さん本当にありがとうございますという動画でした。また次の動画でお会いしましょう。のがチャンネルでした。バイバーイ。Thank you.